頼もう。蓮見殿、火急の要件があるというので桐生殿と共に参上したぞ。一体いかがしたのである？うむ、まあ座る神崎。ああ、いや、今のは取り消す。座ろうが座る前が貴様の自由だ。俺は貴様に何一つ命令しない。もはや何か面倒な感じになっておるぞ蓮見殿。セモノ。おい、急に大きく動くんじゃねえよ。あと店内であんまりドタバタすんな。はあ、普通に上から命じられるのが心地よい。ではなく、警戒せよおのおの方。そこの物陰に何者かが隠れておる。さては我らの命を狙う刺客か。なんでてめえの世界観は戦国時代で止まってんだよ。この現代に資格を職業とする人間なんていねえよ。見事だ。よくぞこの忍者マンの気配を察知したな。まさか戦国式忍術が破られるとは。忍者マン、いな、お主はどこから見ても森沢殿であろう。そう言ってやるな。今森沢は忍者ごっこにはまっているらしい。うん、せっかくそんな感じの立ち位置だしな、それらしく振る舞ってみようと思った。もっと忍者を愛する戦国と仲良くなりたいし。ということで、今の俺のことは流星隊の森沢千秋ではなく忍者マンと呼ぶといい。やめろよ森沢、突飛な言動をしてうちの後輩を困らせるんじゃねえぞ。つうかてめえここで何してる？噂に聞くとてめえら流星隊はいじめられてる現地のアイドルと合流して逃げ回ってるらしいけどよ。うん、助けを求める声に応じた結果だ。俺たち流星隊はいつだって虐げられし者たちのために戦う。幸いなことに今は ES アイドルは互いに食い合うばかりで、現地のアイドルにちょっかいを出す余裕もないみたいだしな。その隙をついて俺たちは逃げ隠れしつつ、平和的なゲリラライブなどを行って着実に SS ビットルを稼いでいる。沖縄に来たお客さんたちも延々と続く戦争に生み始めているのか、そこそこ好評だぞ。やはり誰もが戦乱よりも平和を望んでいるんだ。ふむ、まあそういう話は聞いておる。なれど現地のアイドルが行う一つ一つのライブは無視しても良い規模内容のようなので、今のところは放置しておる。ふふ、現地のアイドルや俺たちなどいつでも潰せるからか。いな、地の利を生かし各地を飛び回り、不定期的に出現するお主らを我らは捕らえきれぬ。そんなお主らを捜索する手間を考えれば、所在のはっきりしている他の事務所のアイドルを狙った方が効率が良い。我らとお主らでは抱えておる勢力の磁力が違う。この調子で進行すれば最終的な沖縄での予選会の勝利者は我らとなろう。そうだろうな。何がおかしい？いや、今の神崎くんの喋り方は蓮見とそっくりだなって、そう思うとなんかこう面白くなってしまった。そんな目で俺を見るな。ああ、いや、見るのも見ないのも貴様の自由だが、俺は貴様に何も命じない神崎。今の蓮見殿、すっごい喋りづらい。どんだけ普段蓮見が神崎には命令しかしてなかったのかって話だよね。てめえらはそれが心地いいんだろうけど、外から見たら結構異様だぞ。
当人同士が納得してるならいいと思うけどな。まあ前時代的ではあるか。貴様は俺たちの関係性について寸評に来たのか、毛利様。当然そんなわけがない。俺はお前たちに結構深刻な相談をしに来たんだ。